最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。スマートフォン、パソコンの方は画面下にあるチャンネル登録ボタンをクリック。最新動画をお届けできますので、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまたのご視聴お待ちしております。バイバイ。